今週も始まりました西尾ノートの時間です。個人的にはですね、新年一発目のロケということで、特に気合を入れて、リポートを頑張りたいと思います。今回はですね、配信100本目企画の西尾市民100人に聞いたあなたの推す西尾の観光スポットはで、市民の皆さんが、おすすめしてくださった、観光スポットのうち、まだこのチャンネルで紹介できていないスポットの一つをご紹介したいと思います。ということで、今日やってきたのはこちら、ヒロジーパリパリクレープさんです。はい、そしてですね、今日は、強力な助っ人をお呼びしています。こちらへどうぞ。こんにちは、観光文化振興課の三谷です。美味しいものをたくさん食べることが大好きです。今日は美味しいクレープが食べられると聞いてお腹を空かせてやってまいりました。よろしくお願いします。はい、三谷さん、観光文化振興課の職員なんですけれども、この西尾ノートは、ロケは初めてということで、はい、緊張されてますか？とっても緊張してます。はい、緊張してると思いますけれども、はい、もうたくさん楽しみながら、この西尾の魅力をですね、はい、視聴者の方々にお伝えしていただければと思いますので、はい、よろしくお願いします。でちなみにですね、視聴者の方の中にはちょっとお気づきの方いるかもしれません。実は三谷さん、ロケは初なんですけれども、はい、西尾ノートは初登場じゃないんですよね。はい、はい、実は100本目企画のですね、ナレーションを担当してくださっていました。はい、はい、ですので女性ならではの、リポートだけではなく、その声にもですね、注目して、ご覧いただけたらと思います。はい、では三谷さん、お腹も空いてきましたよね。はい、できました。じゃあ早速行ってみましょうか。はい、行ってみましょう。いやでも本当にもうお店に入る前から魅力的なメニューがもうずらりと掲示されてますね。はい、早く食べたいですね。食べたい。じゃあお店の方に行きたいと思います。こんにちは。こんにちは。じゃあよろしくお願いします。こちらのお店はいつオープンされたんでしょうか？去年の10月の26日になります。であればまだオープンして3ヶ月ちょっと、はい、ということですかね。そうです。その反響とかはいかがですか？ありがたいことに皆さん喜んで帰っていただけます。もうなんか本当にね、すごいこうおしゃれな、かわいいですね。かわいい、本当にお店だなっていう印象で、ちょっと一個気になったのが、はい、このすごいワンちゃん、パグですかね、もう着物だったりがすごいあったりして、メニューにもちょっとワンちゃんの絵が描いてあるんですけど、これはどういったあれなんですか？はい、店長シャン君なんですけど今からお連れしてもよろしいですか？会えるんですか？出ました。めちゃくちゃ可愛いですね。ご飯。こちらが店長のシャン君。シャン君。はい、そうです。かわいらしいですね、本当に。いっぱい看板店長というか。そうですね、看板店長。すごい元気です。このシャン君があれですね、お二人のエプロンにプリントアウトされてるんですね。そうなんです。お店に来るとこのシャン店長にも会うことができることもあるのかなって思ってね。時々ですが、寝ることが仕事なので会えたらラッキーっていう感じですかね。ありがとうございます。お店の特徴についてちょっと教えていただきたいんですけれども、はい、こちらの看板、飾り扉とか、この外交とか、私のお友達とかがみんな協力してくれたりとか、お店が忙しい時はお友達がふっとエプロンをささっとつけて洗ってくれたりとか、本当にもうみんなに感謝しながら、でお客様もとってもいい方が多くて、でも私も笑顔になるっていうこともなんか忘れずにできるお客様たちなので、ありがたいですね。もう地域の方々、周りの方々に支えられて成り立っているお店っていうことですね。そうですね、もう本当にありがたいです。で商品の特徴とかなんかっていうのはどうなんですか？
お店の名前にもある通り、パリパリクレープが売りなんですけど、生地も上の部分もパリパリで、下までパリパリで、最後までパリパリを楽しんでいただけるっていうところが、ポイントと、あと私が小さい頃になんかちょっと思っていた疑問とか不満っていうのが、はい、なんかクレープ屋さんとかアイスクリームとかってちょっと下まで下に行くほどアイスがなかったり具材がなかったりとか、ちょっとなんか寂しいなみたいなのがあったので、なんか自分が子供の頃に戻った気持ちで、下までぎっしり具が入ってるっていうところが私のクイズの最終正解な感じで。そういうことなんですね。これはもうお客さんからしたら非常にありがたいですよね。めちゃめちゃ嬉しいですね。もう生地もパリパリで美味しいし、でなおかつもう最後の最後まで具材も楽しめるっていう夢のようなクレープなわけですね。はい、ありがとうございます。もうこれは楽しみで仕方ないですね。どんどん期待値が上がってますよね。はい、ここまでぎっしりなんて。ですよね。楽しみです。はい、迷っちゃいますね。迷っちゃいますね。レギュラーメニューだけでクレープが42種類。多いですね。多いですよね。でなおかつ今だといちごフェア。はい、っていうのが開催中みたいで、これいちご好きにはたまらないラインナップですよ ね、 めちゃめちゃ惹かれてます、いちご。でさらに限定クレープっていうのもありますね。ダブルチーズケーキクレープ、最高ですね。最高ですね。どうしようかな。ちょっと美味しいと聞いたことがある明太ポテトチーズに私はします。わかりました。じゃあ、はい、番号で注文をすればいいですね。はい、そうですね。じゃあ、三ツ矢さんは31番。31番、はい、31番の明太ポテトチーズ。はい、明太ポテトチーズですね。はい、はい、ありがとうございます。じゃあ僕はこの限定クレープ、はい、ダブルチーズケーキクレープ、はい、お願いしてもいいですか。はい、ありがとうございます。よかったら西尾の抹茶を使ってる西尾抹茶ラテとかもありますが、ドリンクメニューも充実してるんですね。はい、ちょっとこれも気になりますね。ちょっとやっぱり西尾市の職員としてはこれを飲まないわけにはいかないじゃないでしょうか ね、 いちごもキラさんなんですよ。そうなんですか。キラさんのいちごを使ってるいちごミックスジュースをお願いします。はい、ありがとうございます。僕は西尾抹茶ラテを、はいはい、ホットでお願いします。ね、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。これは限定なので。すごいですね。これ1週間限定とか2週間限定とか。あ、2週間ですね、今回は。なるほど。はい、まあ、その時によっていろいろ変えていくんですけれども。そうなんですね。じゃあもう来るたびに限定商品が変わってることもだからあるわけですね。そうですね。毎回毎回来るのが楽しみになりますね。西尾さんの抹茶ラテです。ありがとうございます。熱いので気をつけてくださいね。見た目もすごいいいですね。おしゃれな。お待たせしました。いちごミックスジュースになりますね。かわいい。すごい映えますね。映えますね。かわいいですね。高校生とかも来てくれたり、学生の子たちも来てくれて、これがすごく大好評で。なるほど。はい、いいね。ちょっとでも思い出に残ってくれればっていう思いで作ってます。はい。ちなみにあれですか、学生さんとかよくどういったところで写真を撮られたりするんですか。そうですね、そのベンチに座ってだとか、あとここの扉のところとかで撮ったりもしてます。あとちゃんくんの置物とかですね。せっかくなんでみちやさん撮ってみたらどうですか。はいはい、あそこの壁のとこのハートのところで学生さんが撮ってたりとかもしてますね。いろいろこう写真映えするスポットがたくさんあるわけですよね。そうですね。はい、楽しみますね。すごい。これは
どう撮るのがいいどうしましょう。ドリンクを置いてみます。ドリンクを置いて、やばいぞ、バレてないぞこういうこと。あ、どうですかちょっと慣れてなくて慣れてなくてちょっとまだまだこちらの修行は足りないかなという感じですね。まずはいいですか、クレープから。はい、いただきます。明太ポテトチーズですね。ですね。わ、パリパリですね。すごい。いただきます。どうですか。おいしいです。うん、生地がとってもパリパリです。ちょっとまだ生地しか食べてないんで、もう一回食べていいですか。うん、明太ポテトチーズ美味しいです。うん、チーズが濃厚ですね。美味しいですね。っていうか、うん、生地が本当にパリパリです。めっちゃ美味しいです。限定クレープのダブルチーズケーキクレープいただきたいと思います。うん、まずはちょっと生地だけいただいたんですけど、本当にパリパリですね。うん、でなおかつ甘さも本当にちょうどよくって、もう生地だけでもすごい美味しいなって感じます。うん、うん、レアチーズケーキとあと生クリーム、この相性がすごい本当によくって、もう甘党にはたまらない美味しさです、うん、でなおかつやっぱり生地のこのパリパリの食感とあとレアチーズの食感、このなんかその組み合わせっていうのがまたすごい美味しさを引き立ててるような感じがしますね。本当美味しいですね。パリパリで、うん、美味しい。クレープっておやつっていうイメージがあったんですけど、はいはいはい、普通にこうお昼ご飯とかランチとしてでも全然、うん、全然十分なぐらい量があって、はい、すごい食べ応えもありますね、うん、美味しいです。飲み物の方もですね、はい、いただきたいと思います。はい、じゃあ僕からいきますね。本当にやっぱりホットラテ今こう寒いんで外がすごい温まりますし、やっぱり西尾の抹茶の特徴であるこう上品な香りと、あとはもう穏やかなこう旨味とかコクっていうのがこうしっかり出てて、とても美味しいですね。いちごの方をいただきます。よいしょ。わ、生クリームがすごいいただきます。うん、程よい酸味と甘みでめちゃめちゃ美味しいです。しかもこれ多分バナナがちょっと入ってて、そうなんですね、いちごの果肉も入ってて美味しいです。いや、なんかもう本当にクレープからドリンクまで本当に大満足ですね、うん、はい、はい、三谷さんいかがでした、はい、広地パリパリクレープさん。いや、とってもクレープの生地がパリパリで、やっぱお店の名前の通りですね。いや本当そうですよね。もうなんか生地から美味しいみたいな、はい、で最後の最後まで具も詰まってて美味しいっていう、はいはい、最高です。本当にこうね、甘党にも嬉しいし、はい、でおかずクレープも充実してるんで、はい、まあ、そういった楽しみもできるんで、本当に幅広い層の方が楽しんでいただけるスポットじゃないかなというふうに思いますね、はい、西尾市内にはまだまだ魅力あふれるスポットっていうのが本当にたくさんあると思いますので、はいはい、今後もですねどんどんこういったスポットも紹介していけたらなと思ってます。はい、皆さんぜひ西尾市に遊びに来てください。お待ちしてます。もっと西尾の魅力を伝えたい。そこで市民の皆さんから西尾の観光につながる情報や取材のリクエストを募集します。新たに誕生した写真映えスポットを取材してほしい、近所で話題の〇〇を取材してほしいなど、幅広い情報提供をお待ちしております。情報提供はこちらまで。お願いします。チャンネル登録もよろしくお願いします。よろしくお願いします。